秋が大吉洋平の週刊ヤングマンデー、ヤングスネーク杯スペシャルサポーターの秋名です。アナウンサーの大吉洋平です。10月9日金曜日に開催、第4回ヤングスネーク杯、厳しいオーディションの結果、この度出場8組が決定したそうです。ほらファイナリストがね、出揃いました。ああ、そうですか。8組ね。うん。じゃあ、大吉から、はい、メンバーの発表お願いします。いいですか？いきますよ。はい、1組目は、アイロンヘッド。元銀行員。違うって。これもう実力派のね、コント師やんか、ね、アイロンヘッドね。2組目は、異文化。大阪出身トリオ。ツッコミの松間だけな。沖縄出身の小橋川がいて、韓国出身の手順、今大注目のトリオやから。3組目はインディアンス。現役消防士木村。木村現役の消防しちゃうから、これも関西のね、賞レースの常連ですから、うん、インディアンスね。4組目はコマンダンテ。パワー漫才。どこがやね、脱力系癒し系って言われてるね、コマンダンテの漫才注目ですよ。5組目はジュリエッタ。行ってきましたよ。惜しい。元相方のギャグやろ、行きましょうよやろ、こう器用なね、二人のコンビなんで。6組目はセルライトスパ。 We go He go やって、ヒゴのギャグやろ。He go やで。これもね、これ知る人ぞ知る、もう注目されてますから、うん、キングオブコント準決勝とかもね行ってますし。7組目は中山女子短期大学。要注目です、今回初の4人組ピン芸人。中山女子短期大学はこれ過去にね、 R1 ファイナリスト決勝出たりしてますからね。そして8組目ブラボー。ありがとう。いや、矢花君に言うてんちゃうね。ブラボーっていうコンビ名、これね2年目のだから今回の言うたダークホース。なるほど、うん、ね、これはすごい。さらにここにあと2組がプラスされるそうですよ。そう、だから計10組で第4回ヤングスネーク杯が争うと、はい、いやすごい、8組がもう揃ったんですよ。もうどんどん盛り上がってきております。そうですよ、もうこれ誰が優勝してももうおかしくない。いや、わからん、注目ですよね。これ誰が優勝するかわからんね。言うたって俺それもう、このヤングスネーク杯の観覧席についての詳細や今後のいろいろな情報は毎週月曜夜10時から放送中のこの番組、アキナ大吉洋平の週刊ヤングマンデーで発表していきますので、皆さんぜひお聞きください。いや、毎週だから本当に聞き逃さないでくださいね。そうですね、ね、やっぱ時間もう深夜やなって思いました。ヒゲ濃いですね今日。いや、もう言わんといてよ。やめてよ、もうそういうの。こう画像洗い荒かったらそう分かりにくいから。結構大きいスクリーンで毎日放送1回で放送されてます。ほんま、はい、すごい青いわ。いや、ほんま泥棒のコントさっきしてきたから舞台でやってないからそ残ってんのかな、青いのが、うん、ぜひヤングマンデーこれからもよろしくお願いします。耳で楽しむラジオマガジン、アキナ大吉洋平の週刊ヤングマンデー、毎週月曜夜10時に発売。ここだけの話だよ。この番組は 1179MBS ラジオからお送りしています。